こんにちは、億万長者合宿の皆さん、速稼塾の久保でございます。残念ながら東京都知事選と山本太郎さんね、落選してしまいました。残念なんですけども、ここにね、一つ面白い事実があります。山本太郎さんが当選すると、都民に全員に10万円支給、そして、企業の粗利は全部保証、ね、でその他エッセンシャルワーカーと言われるね、飲食店にお勤めになっている方とか、医療従事者の方やね、トラックドライバーの方には、給料とは他に2万5000円ずつ日当でプラスアルファをお支払いするということです。どうなんですかね。こういうふうにお金をあげますと言われていても、そちらの方に行かずに、なぜかね、東京都民の方皆さん、小池百合子さんというね、非常に財政を厳しくして公約は果たさずに、本当にちんぷんかんぷんな東京アラートとかね、あんなことやってる人ですよ、を選んだわけですね。私とは随分価値基準が違うということですね。だから東京に私住まなくてよかったなと思うのは、多分東京のお住まいの方と気が合わないんじゃないかなと思いますね、こういうふうな。まあ、もちろんこれはマスの意見なんで、一人一人の方とはね、完全に機嫌が合わないよとか、そういうことではないですけども、マスと全体としてですね、東京気質っていうのは、おそらく、このね、変化を恐れると言いますかね、前のままでいいよっていう形なのかなと思います。そしてね、東京の都民を私なりに解析してみますと、多分8割ぐらいは地方出身者の方が東京都民として東京都のね、意思を作ってると思うんですよ。ということは、東京の意思は地方の意思なのかなと思いますんで、あ、結局地方で大多数の人が考えてることの代表がそれぞれの都道府県から集まって東京の意思を作ってるとしたら、まあでもそうなのかなと、日本全体がそう考えてるのかなというふうに捉えてもいいかなと思います。でもね、全体として東京都民の意思が小池百合子さんでも、そうじゃなくって、他の方をね、支持してたんだ、別の考え方があるんだっていう方がいるのは十分理解しております。ですんで、まあ、政治のことは今肩がついたんで、まあ、山本太郎さんはね、これから総理大臣に向かっていくと思いますけども、私たちはね、ビジネスのことを考えていきましょう。じゃあビジネスのことを考えたときに、私たちはやるやる詐欺ではないんですよね。お化け屋敷でもないんですよ。出るぞ出るぞって言って結局出ないみたいなね。だからやりますやりますとか言って結局やらないとか、稼ぎたい稼ぎたいと言って結局稼ぎないとかね、そういうんではなくて、いや私は思うんですけども、お金稼ぐのってそんな難しくないですよ。商品売るだけですからね。いや、これで一言で済んだでしょ。商品売ったら稼げるんですよ。稼げない人って商品売ってないんですよ。でしょ？それ以外ないと思うんですけどもね。いや、仮にね、どっかバイト入ったりとか就職して物を売らない人っているんですかね。まあ部署によっては物を売らなくても給料もらえるところがあると思いますけども、基本的にはコンビニ勤めててもスーパーにいても商品売ってると思うんですよ。で、どっか会社に勤めてても結局はね、交渉ってものが来ると思うんですよ。いわゆるセールスがね、ありますよね。いや、販売を経験してない人いないと思うんですけども、なんでこれがね、ネット上の、いや、ネット上じゃなくてもいいんですけども、自分のビジネスになると、人に雇われてる時はできてることが、自分一人になったらできないのかなということですよね。本来自分一人になったら、もっともっと自由度上がって、できるようになるんじゃないかなと思っちゃったりするんですよ。さあ、それで山本太郎さんの話題に戻りますけども、山本太郎さんは私利私欲なく、多分多くの都民の方が望んでることをやりますって言ってくれてるんですよね。で、多くの都民の方が望んでることは何でしょうか。それはお金が欲しいなとか、休みたいなと思ってるわけですよ。でも小池百合子さんは休業要請は出すけどもね、お金は払いません、ね、で東京の財政あるお金でやりましょうっていうわけですよ。山本太郎さんはあげますと、困ってる人にあげますと。そしてその上げる原資はどこかっていうと、まあ15兆円と言われるね、地方国債なんですけども、この地方国債のからくり、多くの方ご存じないかもしれませんけども、はっきり言って返済不要なんですよ。国債を10年で切ったとしてですね、地方債を10年で切ったとして、10年後何が起こるかっていうと、全額返済なんですよね。まあ、当たり前ですよね。でもどうやって全額返済するかというと、新しい借り入れを起こして、その借りたお金で全額返済するんですよ。で、それずっと繰り返してるだけなんで、何の問題もないですね。で、これなんで問題ないかっていうと、個人の借金っていうのは、その個人がね、死ぬまでに返さないといけないんですよね、基本的に。
でも自治体って死なないんですよ。ずっとあるんですよ。100年後も200年後もあるんですよね。っていうことは、うん、まあ表立ってはなかなか言えないと思うんですけども、うん、その姿っていうのは永遠に借りとけばいいってことなんですよね。ということでね、私たちはお金を稼ぐ人間ですから、これからも稼いでいかなくてはなりませんけども、やっぱりこう、まあ、山太郎さんほどではないにしてもね、うん、なんかこう売り込んでいかないといけないんですよ。自分ってもの、商品ってもの、会社ってもの、何かをなんか魅力を抜き出して、それをね人に伝えていかないと売れないですからね。ぜひね、人の魅力に気づけるような、そんな自分になっていったらどうかなと思います。いってらっしゃい。